最速の機能美、サイレンス鈴鹿。デビュー前から高評価で、すでにオープン場と渡り合えていた。デビュー戦では単勝 1.3 倍の圧倒的な支持を受けた。そんなサイレンス鈴鹿の戦法は、大逃げだ。とにかく逃げまくり、後続に影すら踏ませなかった。抑えから名手、武豊とコンビを組み、重賞4連勝、圧巻のパフォーマンスを披露した。彼らしい走りは、私たちの脳裏にしっかりと刻まれている。